献身的に講師においてハードワークするところかなと思います。すごい泣き虫で毎日のように泣いて幼稚園帰ってました。得意なのは数学で、苦手なのは数学は得意でこうああかなこうかなって公式使いながら考えるのが好きだったんで、数学は工夫して回答にたどり着けばいいやっていう考えなんで数学が好きかなと思います。マイブームは犬と楽しめる場所とかに行くのがマイブームかなと思います。ドッグランとか、まあ、なんか楽しそうに犬がしてくれるんで連れて行きがいがあるなと思っていろいろ探したりしてます。学校の先生してると思います。あ、両親の方体育の先生で、僕自身もこう大学で体育の教員免許取ったんで、おそらくプロになれなかったら同じ道を歩んでたかなと思います。ケアグッズとかですかね、まあ、自分の部屋で僕グッズ僕したりは結構してます。